まず、でも一発目にやっぱ大事なのは、あの兄さんの内側加入やん。いや、入れっちゃ入れじゃん。まあそうよね、まあ急遽だったしね。だって俺、いろいろなんか最近ボートレースの現場とかある、位置がいろいろとかあって、うん、ああ、めっちゃ聞かれます。だって筋立てて入ってないもん、だってルート的には。そうっすね、筋立てて入ってない。まあうちの入るルートなんかないんだけど、ね、そもそも、ね、そもそも、ね、まあ、抜けるルートはいっぱいあるんですけど、へえ、やめますよ。ワンツー、おい、ワンツー、おい、ワンツー、やめます、ワンツー聞かれるよ、なんでアド兄さんが。いや、いや、まあまあまあ、いいな、なんて言えばいいんですか、周りにね。何がどうなってそうなったの？いや、でももう、なんか何年か前とかに、なんか入ったらいいよねみたいなムーブがあったんですよ。あったんですよ。やるぞ、やめて1年、2年ぐらい。あ、いやいや、その、起きた時もさ、そのスロースと、あと、で、で、その時も一緒に飲んだこと、はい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 、で、U2A やって U2A、U2A、はい、そっからの、まあ、何か取ったけれども、まあ、そんなにバッていけないよねみたいな流れからの、奈良さんがその時にアドニー入れようと思うよねみたいなのが会社内ではありました。なるほど。その時はアドニーさんは、まあ、入ってくれなかった、まあ、っていうよりもやっぱり元僕も会社員だったんで、はいはいはい、やっぱ自分の持っていた会社にやっぱ恩義みたいなのがあってっていうので、やっぱ行動してなくて、そっちに気持ちは受けてなくてっていう。じゃあ数年前にアドニーさんを口説くみたいな回多分何回かあったと思うんですよね。俺はいなかったけど、多分飲みの席とかでね、はい、でまあ来るべき時がこちら側で来て、アドニーさん側が、僕ら側、はい、あの僕が元いた方で来るべき時が来て、やっぱり一番最初に思い浮かんだっていう。いや、俺それ前第三席に聞いたんですよ、この前アドニーさんと一緒に、はい、中岡やらせてもらったんで、その時に、おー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 、まあ、その時、アドニーさん、まあ、いろいろ、まあ、候補というか、あったけれど、はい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 、その流れの中で、奈良さんが飲んだ時に、奈良さんから、じゃあうちに、みたいなことになった時に、アドニーさんが、いやいや、気持ちわかるけどね、とか言いながら、荷物はもう送ってるからね、エロいね、言い方がね、うちに荷物はもう、10月1日着で、あの宅急便を届けたんですよ。これ言うけど、マジでこれの1年以上前にあのフィギュアセット送ってきてるから、ナスコの、うん、あれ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 、まだ在籍中なのに送ってきてるから。何のナスね、あれ、あれ僕のです。あれだから全長やったんですね。全長どころか、なんかあれ送ってんのめっちゃ入ってこないんだよ。なんか、まあ、もう家を県警で、まあ、早く考えたら、そうぐらいの、そうや、家を県警、ここに置かしてて、あそこに送ってきてんのに、俺のマークと違うやろ。あれそうだ、あれ、そう、あれそうっすよ、兄さんです。でもその話聞いた時、俺はめっちゃ嬉しかったっすね。もうアドリーさんが荷物送ってるんだよって言ったっていう話の時に、俺はもうめっちゃ嬉しかったっす。だって、いくつか、多分転職先というか、はい、アドニーさん欲しいみたいな、たぶんあったと思う、あの時って。で、俺もやっぱそれも あるって分かってたから、あ、どうするかをもう任せて、まあ、うちも別に正直、その当時はやっぱりね、そのお仕事もいっぱいやったし、うん、まあ、どう、営業もいなかったしとか、そういうのがあったから。いやだから、いやまずこれ一言っす。あのちゃんとアドニーさんといろいろあって、もううちに入ったの一言はもう俺覚えてますけど、だって楽しい方がいいじゃんって言ってました。これはもうこれ
Me too。 でも、矢沢もさんで一緒やね、一緒やね、一緒やね、ウィリアザマなんかやりましょうよ、そろそろあ、なるほどなるほど。現場で俺はやっぱこう判断してやっていくんだけど、まあ一応もらったのは、今ゼロから今からねこのパチンコ業界やりましょうって、ね、なった時にどうやっていくのか、どうやる、あなたならどうやる。いやこれはそのトークテーマを見た時に最近マジで多いですからね。そう多いじゃん、だっていろんな人がいて媒体もう死ぬほど多いですから。無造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 っすよマジで。無造無造無造超えて、無造無造超えての無造無造。これ僕が出してるんですか。はいはいはい。いやでもそのうち行くだからできるとかっていうのをリセットして、もうゼロからの時に今どう戦うっていう、今この群雄割拠のでこの時代背景含めて今でしょ、だからナウでしょ、ナウ今日からみたいな話でしょ。今日からで、自分の知名度もない、メディアもないからやる時にじゃあどう攻めるかっていう、演者になりたいただの一人とした時にどう自分をプロポーションするかっていうテーマですよね。そう無理よ俺もそうやらない、無理やらないになります。そのレッドオーサーいわゆる。でもこれは多分ってことはやっぱ時代が後押ししてくれたっていうのもやっぱ言ったら、俺が思うのは男と女で違うと思います。いや本当にそれはで男はマジで無理やと思います。だからやっぱオーディションとかやっぱ、はい、いくら男前、いくら面白い、いくらなんか一発芸があるでも俺無理やと思うんです。でも女の子はワンちゃん何かがあればいける可能性あると思うんです。可愛いとか。じゃあ結論は先行者利益だったってことだと思います。でこの先行者利益っていうのを話になるとやろうさなんです。いやいやだからそうだから俺だから今このここで今切ってどうするだろうなっていうのは僕がそういや無理です。だからその今もヤロウの目がそうやってるかっていうところですね、結局あのアドリーさんの話。そう今ここで切り取ってあの二人がやってなくて、だからやっていやいやいやだからやれなくて、でその当時で何が良かったかってその普段通りやってるやつがいなかったですね。だって思ったことそのままを口に出せるわけもないじゃないですか。マジで衝撃だったんですよね。あの大パンを映像に収めるとか、あのえってなったもん。だって誰もできないんだから。そうですね、サザエクソして買っちゃうから絶対にない。で当時俺があの外からいろいろ関わって聞いた話ですけど、当時嵐さんが言ってたらしいです。嵐さんってもうすごい仏みたいな人の嵐さんがその当時矢野さんが出てきて矢野と絡みも全然ないときに、いやあれやられたらさいいじゃんみたいなことを嵐さんが言ってたって、イッチーさんかなが僕聞いたんですよ。っていうのは一番のシーザーさん、あのシーザーさんですか。いやシーザーさんの聞いたりで、シーザーさんがあの出るからつって仕事されてて、でうちが営業に行ったときに絶対あれやったがいいですよって言って、あの、してくれよ。あ、そうなんすか。俺たちシーザさんめっちゃ文句言ってる。当時ね。あれ、俺実はシーザさんの上でマジっすか。あの、熱っ福岡が盛り上がっていいじゃないですか。熱っ。だって、差し入れでアイス渡すの。そう。いいやつじゃないよ。でしょ。めっちゃ文句言ってんだよ。で、あの、ちょっとバカにして、そう。プレミアムごとゲームでしてるって言うの。そんなうまい。それは悪でした話で、そう。いや、やばい。そもそも審査さんが出るから君に OK を出したから。めっちゃバカいい話。バカにはしてない。バカにはしてない。バカにはしてない。今いじってた。まあ今でもいじりはする。いじりはする。
俺覚えてますよ、だって俺突き立ての時演者もやってるんでカメラマンでレーバーのカメラマン行って2人でゴッド行って4人でさんって言ってて、プレミアムゴッドゲームですねとか言って次の日見たら4人でさんって言って、おしりさんおしりさんって言ってこれはプレミアムゴッドですねポン。プレミアムゴッドゲームですね。やらないし、うん、俺は勝てる方法があるとすればやり続けるじゃないです。やっぱそうですね。だからそれを認知されるまで5年ぐらいやれる覚悟があるならいいんじゃないですか、うん、大変なことの覚悟は、うん、それもやってなくて今出そうと思ったら無理でしょうね。だから僕もなんかそのふと気になってトークテーマ出したんですけど、自分で答え出そうとしたら、いや、これ答え出なくないっていうのはちょっと勝ち方思い浮かばないです。僕もその送られてきてずっと考えたんですけど、だから結果分からんです。そのでかくなりすぎたというか人が増えすぎたというか、いや僕も答えを出そうと思ったら投げかけたテーマじゃないです。はい、みんなどうなんですか。そうそれどう答えです、まあ、分からんです。でそれこそだって長木君だって野郎さんを見てうち行くっていう、だからそのうち行くじゃん、そうじゃない、はいはいはい、今戦う時にってなる意味が分かんない。やっぱそうなんだよね。むずいっすね。でもだとするとやっぱこういうさ側があることにも感謝できる。いやそうですね。だけどあいい、俺本当に勝ち筋は見えてて、マジでどっかの法人のツイッターにめちゃくちゃリップを送りまくればいいだけじゃないですか。ああ、確かに。その買われるみたいなね。いいな、確かに。それじゃない？俺が今やるなら多分男だったら一人で男でやるならそうか。確かに。というわけで、もう一つ。結論。今だから今そのあれ一本いけるんですか。結論とかないよ。結論。結論。結論。じゃあトークテーマ、アドリーさんのこっからゼロからパスラインでやるならどうする？結論今は本当に難しい、うん、で、媒体に入るならその媒体のことをちゃんと考えて、うん、気に入られるムーブをまずするべき、もしくはもう媒体ではなく法人に気に入られるムーブにするべきです。いや、いい結論。はい、結論じゃないかなというね、こう我々の考えをおっぱいを育てるべきですね。はい、まあいろいろありそうですね。まあね、考えるべきことはあるんだけど、ここはどこですか。沖縄メンソーレ島歌よ風に乗り、あもう海ですよ目の前は、鳥と共に